では行きましょう。来週の秀美さんは稲健です。昨今の情勢により換気しろ換気しろ、と言われますが、やはり喜ぶのは免疫力アップにつながるのでしょうか。早くみんなで換気できる状況になってほしいですね。あ、うまいですね。さて来週の秀美さんは、春になると吹きの塔というタワーの建設が始まると思っている、インスタ映えを新種のハエだと思いおののいている。おののいている。おっさんずラブをカツラをかぶったおじさんの集まり、おっさんずラブだと勘違いし部員を探しているの3本です。来週も聞いてくださいね。じゃんけん。